おはようございます。2017年10月の18ですね。わあ、もう18か。朝の7時14分です。よろしくお願いします。最近朝方全然放送できてなくてすいませんでした。朝の早朝の帝王に戻ります。よろしくお願いします。早朝はね、すごくいいですから、頑張っていきましょう。応援よろしくお願いします。いいよ。おはようございます。ナエタがすごい元気だもん。恐竜だよ、恐竜。ナエタは、ナエタはやばいね。のんちゃん大好きだから。もうすごい急成長だね。飛び始めてるもん、最近。飛び始めてる。で、なんか普通の鳴き声とかもできるんだよね。今赤ちゃん言葉でギャーギャー言ってるけど、ピッピッって言い始めたから。結構すごいっすよ、ナイトの成長具合は。あ、おはよう、みつこちゃん。おはよう。よろしく。おはよう。おはよう、大ちゃん。アイテムありがとう。おい、はずきさん。おはよう。戻ってきたよ。おはよう。風呂入ってきたわ。お風呂上がりでーす。おはよう。シャワー浴びてスッキリしたよ。気持ちよかった。おお、マリリンさん、ありがとう。初見さん、ありがとうございます。ハートありがとね。よろしくお願いします。ワードです。
初見さんはどっから来たの？久々に晴れました。そうだね、やっと晴れたね。やっと晴れたね。すごい、ごめんね。なゆたが今多分ご飯食べてるからすごいことになってる。確変入ったね。パフェありがとう、はずきさん。アイテムありがとう。いやいや。あざます。ギャッギャギャッギャすごいな。ああ、ありがとう。いつも潜っていたんだ。そうなんだ。あ、じゃあ、自己紹介はいらないね。ありがとう。嬉しいです。ありがとうございます。すげえな、なえた。ねえ、だもう、羽ばたき始めてるからもう飛ぶんだよね、結構。なえた結構すごい、今。どうした？え？嘘、餌の中にうんちしちゃう？あ、ダイブか。始まったか。やっちょがコムでタマちゃんをかくまっていると書きましたが、事実だと思いますか？もう事実なんじゃないの？嘘ついても意味ないでしょ。事実なんじゃない？やっぱり。わかんない。事実なのかどうかわかんないけど、それをコミュに書く必要があるのかっていう、何の意味があるのかっていうのはどうなんだろうね。それが釣りだったらね、怒るでしょ。本当なんじゃない。なんかそういうキャスのなんか売名乗りっていうか、みんなでさわーわーするのあんま好きじゃないよ。自分の枠やってる人が好きなんだよね。永井先生とかさ、自分のコンテンツを淡々とやる大人の配信が好きなの。おはようミスケイ。おはよう。なゆたすげえな。嘘。もう自分で餌食べ始めるかもね、もしかしたら。ちょっと入れといてもいいよ、小皿に。おお、花火ありがとう、みつけ。おはよう。ありがとう。花火ありがとう。いつもありがとうね、みつけ。頑張るよ。ありがとう。ぐらい坂が引くぐらいギャーギャー言ってるからな。すげえな。
タカトノエトだよ。うん、まあカタカナにしてるけどね、一応漢字で当ててはいないかな。もちろんあのお釈迦様の釈迦とナユタから来てるんだけど、すごいね、赤ちゃんはすごいね。やっぱりアピールがすごい、エサクレアピールが。そう、釈迦とナユタなんだけど、漢字ではなくて一応音をいただいた感じかな。音を、カタカナでシャカとナエタ。ナエタめっちゃ可愛いよ。のんちゃんがもうメロメロなの。のんちゃんがね、お母さんの顔になってるのがちょっと面白いんだよね。あの俺よりものんちゃんに懐いてて、俺の顔見るとね、もうエサくれしか言わないんだけど、のんちゃんの場合は手のひらに乗ったりとかもすごいよ、いろいろする。ちょっと大きくなってきたかな、大きくなってきた。たまらないよね。たまらんですよな。たまらん、本当に。かわいい。釈迦はたまんないよ。ネイタ満足した？うん、よかった。食べたらおとなしい。用は済んだ。うん、あとは寝るん。うん、ドレさんあと7分で感想。あマリンさん、マリリンさんもありがとうね、ハートありがとう。あ、じゃあ引き継がれるね。閲覧ドバッと流れてくるよ。バリニューいらっしゃい、おはよう。今日も仕事？嘘、猫騒いでる。どっかにおもちゃがいるぞ、騒いでるんでしょ多分。どっかにおもちゃがいるぞ。猫からするとね、遊び道具だからね、鳥は。よくスズメとかね、野良猫とか取ってきちゃう。猫はもう狩りができるようになると一人前だから、飼い主のところに持ってくるのよ。でもびっくりするの、飼い主は。ネズミとかスズメとか、要はね、子供、子猫は何で持ってくるかっていうと自慢するんだよね。お母さん狩りできるようになったよって褒めてって。あ、11時からなんだ。そっか、寝なくて大丈夫？もう起きたの？寝たのかな？
さっき起きて仕事前に家事こなしてる。ああ、じゃあ、あれだね。見ながら、和道の放送の音を聞きながら、家事だね。いいね。ありがとう。おはよう、ゆめいすけさん。おはようございます。おはよう。私はチワワ専門のブリーダーとトリミングサロン。そうなんだ。マリリンさん、ハートありがとう。あ、そうなんだ。経営者なんだね。チワワ専門のブリーダーなんだ。ワンちゃんも可愛いよね。ワンちゃん可愛い。やっとカラオケ入った。やっと寝れる。おやすみワード。おやすみ陽平。陽平くん、おやすみ。鳥も小さい頃から飼っていて、今オカメインコと小桜インコ。鳥も可愛いでしょ。俺鳥大好きだからさ。いいね。懐くと可愛いよね。動物は可愛い。大好きだよ。まだ眠くない。俺はだってあれだもん、スパーリング前の枠で起きたぐらいだもん。全然眠くないよ。癒されるよね。ハートたくさんありがとうね、マリリンさん。癒される。なんだろうね、ペットの可愛さって。スロットも好きなんだ。なんかね、スロットの画像だったもんね。スロット好きなんだ。スロットもうやめようかな。もう全然勝てないから、しばらく封印かな。捨て頃とサバゲーでお金かかるし。僕はしばらくスロット封印ですね。TK さん、枠から来ました。あ、ありがとうございます。花耳さん、ありがとうございます。バガ10個もありがとう。よろしくお願いします。 TK さん強いね、あの人ね。あの体もがっしりしてた。今は勝てないですよね。うん、ちょっと厳しいよね、やっぱりね。規制が入っちゃうと難しいよね。スロー打つときはね、北斗の剣ばっかりだね、最近は。その前は降格機動隊ばっかり。あんまり浮気しないんだよね、俺。同じ台をね、こうずっと打つのが好きだから。他の台とかいろんな台、ちょろちょろ移動しない。台移動とかもあんま好きじゃないの。これだっていう台、ずっと打つ感じ。だから勝つ打ち方じゃないんだよ、俺の打ち方は。赤移動がめんどくさい。ひどいでしょ。ずーっと居座ってずーっと同じところで打ってるんだもん。
なんかね、あの ART のタイプが好きなんだよね。 ART のタイプが。昔の北斗の拳、初代北斗の拳がすごい好きだったな。面白かった。初代北斗の拳。万枚はもう出ないんじゃないの？ ART だから計算したらね、北斗の拳でも一日中朝から大当たりしてずーっと出っ放しぐらいじゃないと出ないんだよね。うん。一つ自慢していいですか？あ、どうぞどうぞ。お願いします。自慢お願いします。今は万枚出ないよ。無理だよ。そういう時代じゃない。レインボーオーラ北斗揃いで3000枚かな、マックス。ゴッド凱旋で、すごいね。1万1000枚。初代北斗、だから吉宗派と分かれたよね、マリリンさんね。ああ、たくさんハートありがとう。ゴッドを3回引いた。俺ね、ゴッドがやったことないから分かんないんだよね。でもすごいね。すごい出たね。疲れたでしょ。もうずっと打ちっぱなしで出っぱなし状態だよね。だから前の世代がもっとすごかったんだよね。だって北斗とか吉宗とかでもダメだって言われてたもん。昔はすごかったよって。そう、アラジンとか昔のミリオンゴッドとか。釣り吉さんおはようございます。そのもっと前の世代だって5万枚とか出たんじゃなかったっけ。5万枚。頭痛痛く具合悪くなりましたまあそうだよね。もう誰か変わってって。いつぐらいになるだろうね。もうなんか途中から飽きてくるよね。4号機最高。俺ね、その世代じゃないんだよね。その、アラジンとかの世代じゃないんだよね。俺は、初代北斗から打ち始めたぐらいかな。うん。でもね、ART の台、結構 ART じゃないか。RT がずっと続く。ART か。ART の台好きだったんだよね。リンゴ、リノっていうのがいいんだ。アラちゃんで5万枚とかあったよね。だって1日で100万稼げたんだよ。稼げるとかいうレベルじゃないよね、もう。意味がわかんない。ずっと出っ放しでしょ。まあ、狂ってるよな。本当に。そりゃ並ぶわ。すごいよね。パチンコ屋で100万円分出るんだよ。まあでもね、あの頃はもう本当に自殺者が出るぐらいやばかった時代だから。ねえ、アラジンとあとなんだ？ミリオンゴッド。ミリオンゴッドでもそれくらい出たよね。あと何？花火？あとなんだろう？そういう台って。俺は島唄とか好きだったけど。島唄は万枚ぐらいしか出ないか。ビンゴとか。ビンゴとかもそういう台だったの？私が50万買って彼が30万負けたとか、すごいね。あ、スーパービンゴってやつなんだ。俺それ打ったことないな。やっぱり北斗とかだね。北斗の拳はね、ちょっと思い入れがあって、もう店から撤去しますよっていう、その日に昇天したんだよ。で、俺は5000枚出たの。で、昇天したから、うわー、よかったと思って、もう思い出にこのまま終わろうって思って、昇天終わって見て感動したのよ。でパッてもう俺やめるわっつって喫煙所で喫煙してたら、打たないのっつって、俺打っていいって言って、いいよって言って友達が打ったのそしたら10ゲーム以内にまた引き戻して相馬昇天したの。すごいでしょ。ダブル昇天逃したんだよ。だからお互いまあ友達だったからいいんだけど、もう確実に万枚だったね。北斗本当に面白かったよね。私も大好きでした。昇天させたくて。昇天いいよね。だいたい1ゲーム150枚前後でしたよね。北斗の拳で大勝ちして婚約指輪買いました。絶対嫁に言えない。あ、それは言っちゃダメだね。奥さんの夢が壊れちゃうからね。20連で昇天だったよね。で、30連とかがマックスかな、俺は。今はパチや店先にパチンコはのめり込むものではありませんみたいな張り紙あるけど、あれ貼るってなんか矛盾してんなって思う。依存させるのが仕事だからね、パチヤンのね。
どんどん打ってください、依存してくださいっていうべきだよね、本来は。じゃんじゃんのめり込んでください、どうぞよろしく。まあでももうカジノの時代に移行するんじゃないの、これからはカジノでしょ。俺はあのテキサスホールデムなんだっけ、そのポーカーやってみたいんだよね、ポーカー好きだから。競馬の ATM を撤去されてる、あれ結構えげつないよね、パチ屋とかに ATM とか競馬場の ATM は結構えぐいなって思うよ、殺す気満々だなみたいな、追い込む気満々だよね、追い込む気、あれはすごい発想だよ。まあね、3000万人ぐらいいた人口が今何人ぐらいになっちゃったんだっけ、パチンコ屋どこ行ってももうスカスカだよね。だ国民のね4人に1人はパチンコ人口だったのが今900万人だっけな、パチンコ人口どれくらいだっけ今、すごい減ったんだよね。1パチとかね、ゲームセンター、課金できるゲームセンターだからね、ただ。あ、もう900万人ぐらいになってんだ。940万人か。まあ、面白くないもんね。多分ね、俺 FX とかに流れたんだと思うんだよね。バイナリーオプションとかに。そう、パチンコにハマってた人は。あとあのスマホのガチャがそれらしいよね、スマホのガチャに移動したっていう。それでも売り上げもそれほど、いや減ってるでしょ、だって昔何兆円産業だった、パチンコすごいんだよね、何兆円産業だったっけな、誘い水 AV のサンプル動画みたいなもんだ。まあ、例えがよく分かんなかったけど例えがよく分かんなかったけど、億千万10万100万え1億10億100億1000億23兆円か。まあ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 、でも一大産業だよな。一応売り上げは推移減ってきてるよね、だんだんじわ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 、イベント禁止になった、あねえ設定録とかバンバン教えてくれてたよね、はいライオン、はい君はペンギン、はい君ドラゴン、よく考えるすごいよね、もう設定6って書いて札さしてくれたもんね、はい設定6ですって、何時に行って、日本人、含む在日本の9人に1人が池沼なんだよ。まあでももう完全にあれだよね、あのなんつうんだ、池沼もそうだし、もう病気だよね、病気病気、マイクパフォーマンスも禁止だもんね、昔はじゃんじゃんバリバリやってたよね、朝から刺さってたよ、朝から刺さってたよね、イベントの日とかね、そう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 、すごいよね、だって成田とかって朝やっぱ札取るのに2、300人1店舗並んでたもんね、朝2、300人並んで、で大体マイクアリの時代バイトしてたんだ、池沼の親玉、まあまあまあ池沼の親玉否定できないけど、当てつけとかじゃなくてごめん親分、まあまあ親分的な部分あるよね、やっぱりガチメンヘラからのリスペクトが半端じゃないっていう、来店ポイントみたいなのを含ためて設定録を打たせてくれるとか、あれさなんかさ途中で設定変えるとかのイベントもあったよね、なかった？そう、なんかあったよね、その なんか珍しいの引いたら店員呼ぶと、なんか一回開けて電源落として設定録にしてくれるとかあったよね、メイク3回、レギュ
ラー3回で3揃って、うん、そんで呼んだら、うん、くじ引きさせてもらって、はいはい、5、6から選べる。あとさ、あの天井まで行ったらとかそういうのもなかった？天井まで行ったら設定6にしますよみたいな、夜9時以降とか、うん、あとね、レディーズデーがあった。おー、で必ず456。あー、あったよね。今考えるとすごいよね。今考えると恐ろしいよね、うん、のんちゃんパチンカスだから元今はね、俺が打ってのんちゃんを置いてくんだとか言って、今打ってないよのんちゃんは。うん、クレオフ、クレオフって、ね、あったっけ。当時は店員さん弾やメダル流すの重労働だった。いやー、もうすごかったよ。もう地獄だよ本当に。今ね勝手にやってくれるもんね、うん、あのさ、昔の千両箱なくなったの俺悲しいんだけど、今のドル箱ってさダメじゃん。昔ガンガッチガチに入ったじゃん。下にクッション入れてるでしょ、あれ。音を消すって言って、あれ音を消すためじゃなくてかさ増しするために始めたんだよ、もともとは。で大箱とかさ、千両箱とかさ、千両箱ガチャガチャに詰めるの好きだったもん。ホール狭かったんだ。まあ時代が変わったんだよな。でもまあ良くなってるんだよな。だってパチンコ打って勝ったから何なんだって話だもんね、うん、モーニングとかもあったの、うん、まあ、俺もパチ屋で働いてたからな、バイトしてた。でもパチ屋の店員みんなパチンコやるからねパチ屋の店員は漏れなく全員パチンコやるから、パチンカスが働くん。すごいすごい。いっぱい出しすぎると課金するときに襲われるんじゃないかと怖かった。今では考えられない。あー、まあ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 、昔っていうか悪かったよね。親父狩りとかあったもんね。親父狩りってすごい言葉だよねただの強盗だからね。私もパチ屋で働き出してスロットにはまりました。あ、まあそうだよね、はまるよね、うん、でも生産性は何もないよね、よくよく考えるとっていうかね、あの昔は出してたから回ってたんだよ。エアーマックス狩りとかね、初メダルとか会員カードもなかった。あ、なかったね、なかったね、そういえば、うん、なんかね、その1997年から2007年までってすっごい生活変わったじゃん。いろんなものが劇的に変わったんだけど、2007年から2017年はそんなに変わってないよねっていう。なんか日本とか、まあアメリカとかもそうだけど停滞してるよね。なんか劇的に変わったってスマホぐらいじゃん、ネットぐらいじゃん。でもさ、1997年ってよくよく考えるとすごいよね。なんかその10年間で変わったもの、うん、おはようあやちゃん、おはようしげさん、すごい変わったよね、なんかいろんなもんが、うん、スーパーファミコンがプレイステーション3になるぐらいの凄さっていう。なんかこう楽しくないよね今ね。あ、まあまあ最先端の配信やってるのは楽しいけど、今一番最先端だな。だってさ、その1997年にパソコン持ってパソコンに向かって喋って歩いてる変なやつがいる時代想像してなかったじゃん。もうこれ未来じゃん、はっきり言って。1997年だから20年前、俺が12歳の頃ってさ、パソコンに向かって喋りかけてて、それが仕事になるっていう。あ、そうだよね、インターネット、まだオタクの文化だったよ1997。やっぱりね、インターネットがもう国民のものになったのと、俺スマートフォンからって印象がある。
それまでね、やっぱね、パソコンやる人ってちょっと最先端行ってる人っつうか、うん、俺はそんな感じするけどね、うん、そんな感じしない？うん、まあネットは面白いよな、すげえワクワクするし、映画が見放題だもんね。だからツタヤが今店舗閉めてんだよね、ガンガン。もう無理でしょうっていう判断でしょ。ツタヤも面白いベンチャービジネスだったもんね。レンタル屋はもう機能しないでしょ。便利だよな、家に行かなくても、あの店に行かなくてもデジタルコンテンツ行けるんだもんな。すげえ便利な時代だよ、すげえ便利。これからどんなビジネスが流行るんだろう。もうなんか画期的なさ、画期的な何かって生まれるのかな、これから劇的に変わるって。あ、本屋はもうなくなったよね。あと文房具屋って100円均一に潰されたよね。昔文房具屋っていっぱいあったよね、本屋とか。確かに確かに。だから物を、情報コンテンツ、要はね、紙とか漫画もなくなるんだろうな、多分スマホで漫画読むようになるんだろうね。でも本来だったら企業側はさ、いいはずなんだよね。だってその200円でジャンプ買うわけじゃん、250円とかで。でも印刷代がかからないわけだから、その要はそのコピーがしやすいだけだけど、セキュリティの問題だけじゃん。だからね、その暗号化さえね、うまくできたらね、漫画家とか出版社とか儲かるはずなんだけどね。映像とか AV 女優は値段だってさ、昔の AV 女優って1ヶ月で1ヶ月でね、やっぱね、数百万、500万ぐらい稼いでたんだよ。でブスばっかりだったので、スカウトも大変だったのよ。だからスカウト儲かってたのよ。だけどね、今ね、スカウトいらないんだって。メーカーに直接面接に来るんだって、 AV 女優になりたいって。で今現役のトップのトップの人いるでしょ、もう名前知ってるような。ああいう人たちでも月収200万なんだって。だからもう、そうアイドルになりたいみたいな感覚なんだって。だからスカウトマンってあんま聞かないよね。 AV のスカウトマンって減ったよね、うん。無料で見えちゃうつうか、もう金取れないからね。その昔 U&I というものがあってたな。U&I? わかんねえな。増えているのはマッサージ屋とかコンビニより店舗数あるみたい。へえ。マッサージ屋とかはまあ、まあわかるかな。ドレさんもう目失明した。もうコメントも見えないし、文字も打つこともできないし、もう花火が上がったかどうかも勘で喋ってるよ。もうドレさんは目もう二度と見れない。今その心を研ぎ澄まして、あの予想で書いてるだけだから。 U&I は CD レンタルなんだ。あ、俺は生まれた時そんなのなかったよ。だから相当昔だと思う。もうドレさん目見えない。うん、ドレさんはもう座頭市だから。そう、心眼でコメント読んでるんだ。そう、全部勘だけで今文字打ってる。だから捨て頃も聴覚だけを頼りに戦うって言ってたよ。目隠ししても大丈夫。まぶたに目描いてあげようか。レコードレンタルってあったんだ。ていうか俺レコードを見た、まあ見たことはあるわ、ごめん。レコードのハードを所有したことがないし、家になかったし、子供の頃から円盤、あの CD だったね。だからレコードを聞いたことがない。だからそれはやっぱ上の世代だよね、もっと。で、MD、CD の後 MD。だから子供の頃8ミリ版だったよね。8ミリ、12ミリ。要はシングルとアルバム。レーザーディスクは古いカラオケに行くと、カラオケがレーザーディスクだったかな。
曲入れるとウィーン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 って中で言ってたね。俺でもカラオケは結構早い時から行ってたかもしれない。小学4年生ぐらいからカラオケ行ってたから。成田安いんだよ。昼間だったら朝から昼まで行っても500円とかで入れんの。飲み放題でだよ、フリードリンク。あー、じゃあわかんないよ、俺32歳だもんだって俺32だもん、生まれてねえもん、あーって考えるとドレさんってすげえな。なんかそのちょっと先輩みたいな感覚だけど、やっぱりその俺の親世代なんだなっていうの感じるよな。なんかね、やっぱね、若いんだよドルさんって。よくよく考えたら俺の親の方が近い。っていうか俺の母親と同い年、俺の母親より上じゃん。よくよく考えたら、よくよく考えたらドルさんって俺の親より年上だわ。うん、そうだよ、俺の親より年上だわ、母親よりね。うん、親父と母親の中間ぐらいだもん。何やってんの俺の親じゃん、何やってんのあなたイリコさん風船50個ありがとう。パンクラスのレーザーディスク知ってる？俺35だけどエモーションズで始まった。うん、エモーションズすごいな。そう考えるとすごいな。レコード、おー、レコード売ってるところ見たことないかもしんない。ミノムシの年齢は聞かないであげてあーすげえな。なんか弟みたいな感じで接してくるけど、実は子供みたいな接し方ぐらい差があるじゃん。なんか弟みたいな接してくんのやめて、今度からもっともっと可愛がってね俺のことお子でおかしくない世代だから俺。だからドレさんが22歳の時の子供だと思って頼むね。ドレさん弟ではないわ。荒野とかさすがに子供っぽい、もう子供だろうね荒野は。すげえな、すげえな。孤独死確定だな孤独死確定だわ。それなのに俺に対してこのふてぶてしさよ。な、俺らそういう世代だもん、俺らそういう世代だ、ふてぶてし。ベストオブマイライフ聞いてみ。ドレさん種馬だから若い子に子供がいても。だってドレさんが手つけようとしてるさ女の子とかってさ、よくよく考えたら子供でおかしくないわけじゃん。俺54になって若い女を知り追っかけてんの想像できねえな、想像できない。すごいと思う、すごいと思う。54歳でぷっぷくぷーなのがすごいと思う。逆にすごい。俺はエースで伝説だから。人それぞれ、まあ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 あるよね、人それぞれだろうな。でも同級生とかに会ったら俺って若いのかな、老けてんのかな。同窓会とかに行ってないし同級生に会ってないからあれなんだけど、32歳ってどんな感じなんだろう、みんな同級生とか。
ちょっと会ってみたい。多分ドレさん同窓会とか行ったらめちゃめちゃ若いんだろうな。多分みんなハゲ散らかしてるし、孫がいるとかそういう話でしょ。もうハゲてる人いるでしょ。まあまあ多分俺だよ。あって言われるの俺だよね。多分だけどお前は老けてんだろう。うん、ハゲたなーって言われたもん。二十歳の時に言われたもん。お前ハゲたなー。そうかなって言ったけど、変わんないんだけど、俺は老けてる方か。億プレイヤーになったら植毛でも何でもできる。俺ね、そう、髪の毛に対してコンプレックス実はあんまりないんだよね。直したいのは歯、歯を直したい。おお、ルルいらっしゃい。まだつサムネ変えた。初老じゃなくて老人。老人のイメージは俺は60歳からってイメージがある。うん、初老ではないね。いや初老か。うん、おはようメリンコ、ハートありがとう。ドレさんは老人ではないかな。おっさんって感じがする。俺の中では。おっさん。歯は、上の歯はそうでもないんだけど、ちょっと黄ばんでるな。ここがちょっと変わんねえ。下の歯ガチャガチャなの。ガチャガチャなの。歯は直したいね。下の歯は、この辺がダメなんだよね。ガチャガチャ。変えたんだ。その歯がね、ひどい。歯並び悪い。だから、金掴んだらまず、矯正をしたいよね。矯正をしたい。これは子供の頃から思ってた。矯正したいなって。多分、発音悪いのそこもあると思うんだよね。ハートありがとう、ルルちゃん。ありがとう。あと、なんだろう。金掴んでやりたいこと？なんだろうな。ホテル暮らししたいね。ホテル暮らししたい。なんだろう。なんだっけ、ガーデンプレイスのところにあるホテルなんだっけ。なんだっけ、何ホテルだっけ、あそこ。あそこ安くてホテルめちゃめちゃいいんだよ。一回スイートの上泊まったことあるんだけど、安いんだよね。で、多分ね、数千万権利買えるから、数千万で。ホテル暮らしがしたい。ずーっとホテルのスイートルームにもうずーっと泊まりたい。恵比寿なんだっけ、ウィスティンホテル好きなんだよね。ウィスティンでずーっと配信したい。ウィスティンだっけ、ウィステンだっけ、ウィスティンホテルだよね。すげえ広いんだよ。ホテル暮らししたいね。ジムあるし、プールあるし。ウェスティンか、ウェスティンホテルか。ありがとう、ウェスティンホテル。すごいいいんだよ。あそこ芸能人いっぱいいるよね。あの下のラウンジ。パフェありがとう、はずきちゃん。芸能人がね、お茶してるんだよ、よく。あそこに一日張ってるとね、芸能人四国見る。ドルさんね、ちょっとね、俺ね、捨て頃ね2ね、いけるかもしんない。俺ね、分かった。格闘技、俺ネットワークビジネスやってる時そこで商談してたの、うん、俺格闘技分かったかもしんない。リッツ・カールトン？リッツ・カールトン？リッツ・カールトンか、うん。俺分かったよ、格闘技ドレさん。いろいろ見えた。いろいろ分かってきた、俺。俺いける。俺ね、ステゴロ2ね、いけると思う。
ていうかね、ネタとかじゃなくて振りとかじゃなくて、俺多分ね、多分ねすごいことになると思う。俺分かった、俺バンナだわ、分かった、やっと俺バンナだわ、バンナだわ、ゼロムレバンナだわ、来たよ、イメージがバッチリ入った、バンナだわ、聞いてるみんな、バンナだわ俺、もう気づいた、レスポンスないからまだ言うけど、俺バンナだわ、バンナなんだわ、そういけちゃうし、バンナだわ、いやゼロムレバンナだわ、格闘技はそうやって自分と向き合って、いやあのね正直ね、いろいろ本当に見えてきたの、本当に見えてきたの、あのね面白い、俺分かった、俺その分かった、分かった、いろいろ分かった、いろいろ分かった、そのね、なんつうんだろう、面白い、俺はバンナだ、あとねその覚えなきゃいけない技とかも分かった、バンナ知らないの、みんな、みんなバンナ知らないの、次は KO を取れるね、次は KO を取れると思う、出てえな、早く出たいな、おはよ、オチは、オチなんかないよ、俺の放送に、俺の放送にオチなんかないよ、繰り返すよ、俺バンナだわ、それ以上でもそれ以下もない、何度でも言おう、俺はバンナだよ、感じるでしょ、実は分かる人には分かると思うの、あバンナだわって、あバンナじゃんって南海と黒ひょうはレイセフォーだわカリバさん、それレイセフォー、カリバさん見たよ、坊主にしとんだね、めっちゃイカつくなってた、ご無沙汰っす、ジュニアのし島子、おはよう、出かけた後寝落ちしてしまった、あいやなんかいろいろトレーニングやってた、トレーニングっていうわけじゃない、汗流せなかったけど、あの捨て頃に出たいっていう若い男の子がいたのよ、で、あ、じゃあ一緒にトレーニングすっか、つって。そうそう、それも気づく、それはもう、あの、あれなんだけど、あの、面白い、格闘技、やっぱり。ちょっと待ってね、今、打つよ。こんな感じでね、あの、若い子と、なんかリスナーさんも二人集まって、みんなでやってたよ。スポスポ。で、捨て頃出たいっていう、その、静岡から自転車で寝ないで40時間かけて、リアトツに来た男の子、リアトツっていうか、まあ、いろんな配信者にリアトツしに来た男の子がいて、で、あ、暇だから、一緒に練習でもすっか、つって、夜中集合して、そうそう。で、警察が来て、で、場所移動を2回して、そう。で、一緒にトレーニングしたね。いや面白いよね、やっぱりそのすげえ面白い格闘技、バンナはキックだね、 K1 の人だね、
そう、なんかボクシング9年やってるんだって、この白グローブの男の子が。ボクシング9年やってるから、俺は和道をボコボコにできるっつって。で、今度達彦のさ、あれに出るらしいよ、練習会に。そう。で、なんかドレさんに教わりたいって言ってたよ、この子。21歳の子なんだけど、静岡から40時間かけて配信も回さず、配信者なのに自転車で来て。そう。そうそう。だから朝トレーニングウェアだったの。で、もう道路まで追いやられたからね。通報通報で。そう。で、なんかキックわかんないからキック教えてっつって、ローキック対策したいって言ってて。そう。で、まあ、マウスピースとか持ってなかったらマスだったんだけど、リスナーさんがグローブとミット持ってきてくれて、男4人で青春してたよ。そう、TK さんと、あ、なんだっけ、何さんだっけな。ごめん、名前忘れちゃったんだけど。すげえ楽しかったね。やっぱ格闘技面白いね。すげえ面白い。あと何がいいってさ、仲良くなれるんだよね、人と。なぜか。男なんだなっていうのを実感するよね。自分が。自分が男なのを実感するよね。こういうのはいいよね、やっぱ。格闘技好きだわ、俺。気づくのが遅かったから、あれだけど、格闘技好きだわ。髪型気にしてる時点でお前の悟りなんか音。いや、俺はバンナだから。よく見て、バンナと同じヘアスタイルだから。よく見たらバンナと同じ角刈り。やっぱバンナなんだよ、俺。楽しかったな。28もミュウツーいるんだけど、ミュウツーいるんだけど、強くなりたいから練習する。プライドはハマらなかったな。なんか、総合、未だにあんま好きじゃない。総合あんま未だに好きじゃないわ。動きは一丁前。あなたが仕込んだんでしょ？ あなたから教わったんだよ。ガードを上げろとか、動けとか、リズム取れとか、頭を振れとか。あなたに教わったことを忠実にやってるんだよ、未だに。パリングとか、ブロッキングとか。動きは一丁前じゃないよ、本当に。楽しかったよね。もお前は素直だからプロになる素質はある。無理でしょ。 もう32だから。 キックボクシングってプロ何歳までなれるんだろじゃあ教わったこと以外できない。 バカだから。ドレさん、和道に前蹴りのさばき方練習した方がいいってコメントしちゃったけど、問題なかった。何、ミュウツー、ま、あのね、身長差はあるし、あれだけど、前蹴り。前蹴り、前蹴りね。前蹴りね。あのね、はっきり言うよ、ミュウツーになんか負けねえから、俺。ミュウツーには負ける気が、もう本当にイメージがない。あのね、分かるんだよ、本当に。
あるなんかこう捨て頃とかも出させてもらって、もうね、あの見てわかるの、対峙するとわかるの。そんなに動いたら攻撃はもらわないだろうけど、スタミナすぐになくなっちゃうよ。だって2分2ラウンドでしょ。大丈夫だよ、大丈夫だよ、若いから。あのね、ミュウツーには負ける要素が一つもない。はっきり言う、はっきり言う、あの大怪我するよ、あいつ大怪我する、宣言しとくわ。あいつは生まれてきたことを後悔するよ。俺っていう、もう閲覧も超えらんない、配信も超えらんない、格闘技も超えらんない。うんうん、無理だよ。あいつは俺にずっとコンプレックスを抱いて死んでいくんだよ。無理。あいつは俺を超える要素は何、どの分野でも無理。俺を超えることは無理です。残念ですが、ミュウツーは生まれてきたことを後悔するだけ。俺のリスナーでもやっとけって感じだよ。黙って配信やめて俺のプロリスになった方がいいよ。あいつはリスナーでだったらナンバーワン取れるかもしれないもんね。俺の花火師になればいいんだよ、あんなのは。お金ないから。ダメだね、それも無理よ。うちの花火師さんには勝てない。まあやっぱり生まれてきたことを後悔するんだ。あの断言するわ、もう絶対負けない。なんだ、また病気か。もともと俺のリスナーだったよ。うん、なんかね、俺のリスナーでね配信やってるやつって気強いやつ多いからね、めくれるんだよね。うん、そう、手のひら返すから嫌いなんだよ俺。態度もろ変えるじゃん。そう、だから昨日なんてさ、もうムカついたよね。クソガキがさ、俺のさ LINE に対していいねボタン押してんだけど、こいつほんと舐めてんのかなとか思ったよ。散々可愛がってやったのにさ、でその後めくれて、そのなんか散々ディスってたくせに、よくこいつ俺のタイムラインにいいねとか押せんなみたいな殺意湧いたわ、本当に。うん、絶対はあります。ミュウツーには負けないっす。絶対はありますね、うん、あんなゴミに負けねえよ俺は。あんなゴミには負けません。カイホおはよう。もう人間としての格の違いを見せてやろうと思ってるから、人間としての。早く殴りてえな、あいつのこと。ボッコボコにしてやるから、ボッコボコに、うん、散々言ってきたこと後悔させてやるよ。もう俺の名前出すのも震えるぐらいにしてやるから、ボッコボコにすっから、あいつ。もう俺の名前出るだけでどもるぐらいにしてやる。トラウマ作ってやるわ。コメントで和道に負けた雑魚ってリスナーに言われた瞬間、もごもご言わせてやるよ。バンナはダメ、才能がなかった、うん、バンナはダメ、うん、そうだからチャンピオンになれなかった。そう、ポテンシャルはあったのに。俺はバンナを超えてるから今、気持ちはね、気持ちはバンナ以上だよ。寝てないよ、うん、バンナはダメ。ただスタイルは継承してるから、そう、ハートは俺の方が強い。まああとテルに恥かかせるわけにはいかないよな。うん、やっぱり捨て頃のなんつうの、看板選手だったわけじゃん。
捨て頃でナンバーワンの人気を誇ってた選手で、看板選手、要は俺の試合見て今若い子たちが捨て頃出るのが夢だって言ってるわけだから、そう子たちの期待も裏切っちゃいけないし、うん、そう、捨て頃ファイターとしてはやっぱりレギュラー、捨て頃のレギュラーとしてはやっぱりその日々進化していく、今年の和道もいいねっていう、もうだから年単位で呼ばれるようになりたいね。何年の和道はどうだったとか、うん、16年の和道どうだったよねみたいな、18年の和道もいいよね、もう最盛期がどこだったのかこう議論が発展するぐらい、うん、ミュウツーは身長生かして前蹴り練習したらワンチャンあるって言ってたから、ああもうねそんなのね無理よ、無理無理、うん、前蹴りが来たらもう掴んでバーンだね、バーン掴んでバーンだよ、ノーシント、うん、もうこれで KO、 下手な前蹴りなんか軸足蹴ってすっ転ばしてやるよ、そんなもん。閲覧後なんか気にしてたらもう配信者なんかできないよ、うん、俺なんかギター持って歌った瞬間に閲覧70人減る男だよ、うん、今ギターをこうやって握りしめた瞬間、ギターを手に取った瞬間閲覧が減る男だから。私捨て頃無理そうだね、格闘技歴やジム通いが必須みたいだし、まあそうやって気づくのも大事なんだ、うん、だから俺らは半端な気持ちでやってないよ、その捨て頃に限らず配信は全部本気でやってるよ、うん、掴んでバーンドーンだよ、うん、経験値じゃない、もう絶対に負けない、経験値とかじゃない、負ける要素が一つもないと思ってる、これは本気で。ミュウツーになんか負けねえよ、あんな雑魚に、うん、気持ちが弱いからああやって人のことディスってるわけでしょ、うん、負ける要素ない、はっきり言って、もう人として生まれてきてダメなんだよあいつは、ダメなの、ダメなやつっているんだよ、何やってもうだつが上がんない、口ばっかり、人のことを下げすんでばっかり、うん、向上心もない、うん、事務代ぐらい自分で出せよ、うん、てめえが散々煽ってんだから、何が今月も振り込んでくださいだよバカ野郎が、悔しくねえのかよ、花火も上がんねえ、閲覧も上がんねえ、しまいには弟子だって名乗ってるザクロより閲覧が低い、ゴミだな本当に、ゴミだよ、ゴミ野郎が、ボッコボコにしてやるよ、ボッコボコに、ボッコボコにしてやるよ本当に、二度と俺に歯向かわねえようにしてやるよ、ボコボコ、ボコボコだよ、ほんと悲惨な目に遭わせてやるからな、もう夢でもうなされて恥かいて、てめえがゴミとして生まれてきたのを自覚しろ、もう腹綿散々に家繰り返ってんだよこっちは、とことんやってやるよ、捨て頃出たいだ、ふざけんじゃねえぞ本当に、カソが、連女さんがそんな相手にするわけねえだろうがゴミ野郎がよ、しょうもねえ、イライラしてきた、なんなワドタンイライラしてきた、暑いじゃないよ、もう散々ディスられてきてんだこっちは、
おはよう、たくみさん。生まれてきたこと後悔させてやるよ、本当に。散々言われてんだから。絡みもねえくせによ。うん。ミュウツーっていう雑魚の雨主だね。初見さんいらっしゃい。おはよう、にやもさん。おはようございます。よろしくお願いします。まあ楽しみにしててください。ドレさんが僕に3万円くれて、ギャラも払ってくれて、公開処刑する場をくれたんで、楽しみにしておいてください。頑張ります。にやもさん、アイテムありがとう。はじめまして、くーちゃん、よろしくお願いします。本人さん、ありがとうね。あのゴミに、ゴミとして生まれてきたこと後悔させてやるから。ゴミに。KO どころじゃないね。もう。俺は殺すって言ってるから。ドレさん責任取ってねって言ってるから。リングの上だから。俺は殺すって言ってる。俺は殺す。事故です。事故。風船ありがとう、あやちゃん。事故死だよ、事故死。お亡くなりになるんだ。もう止めるの間違えたら、いや、まだ決まってない。まだ決まってない。ありがとう。試合はね、ドルさんに聞いて。ドルさんが、リング用意してくれてっから。うん。ドルさんに聞いて。うん。ミュウツーっていう雑魚なマウスじゃない。雑魚なマウス。調子乗ってっから、うん。スポーツ保険なんかいらない。怪我する要素がない。瞬殺だよ、瞬殺。向こうに言っといて。うん、保険たんまりかけとけよって。保険たんまりかけとけって。儲かるからって。は、うん、い、解放風船ありがとう。まあ煽りすぎだよな。うん、こっちは散々もう腹渡りにひっくり返ってんだよ。うん、ダセえよな。俺の女にボコられてさ、俺にもボコられてなあ。まあ、散々煽ったんだから、やられて当然だから。いいじゃん、スポーツで蹴りつけようよ。スポーツで蹴りつけようぜ。その代わり殺される覚悟で来いよ。公開処刑だよ。うん、公開処刑。だってミュウツーのこと嫌いなやついっぱいいるでしょ。うん、正直。正直もう大嫌いでしょ、みんな。ボコボコにしてやるよ。気持ち悪いよ、本当に。ああいう勘違いしたやつはね、お灸据えないとダメなんだよ。いつかやられるだろう、誰かにって思ってたけど。いいじゃん、俺がやるよ。うん。負ける要素なんかねえんだから。ドレさんがラジオ配信してた日、弾止めてたことが暴露された。あ、そうなの？いや、面白くないから人が集まんないの。え？え？おう、ねえ、いらっしゃい。え？風船ありがとうね。え、ちょっと待って。たまちゃんかくまってたの？ちょっと待って、電話しようか。ちょっと待って、誰と電話してんの？電話出て、ドルさん。ん、どこ行った？ドルさん。え？ドルさん、通話ができないんだけど。うん。え、マジで言ってんの？
え、それ誰情報？どこ情報？何？目が見えないとか言ってて、え、何？ちょっと待って、ちょっと待って、待って。え、何？ちょっと待って、通話俺のも出ないんだけど。ちょっとどういうこと？免除さんが、え、免除さん電話してんの今。俺の放送、ちょっと待って、俺も電話かけるわ。え、どういうこと？目が見えないとか嘘ついて、ラジオ放送にして、あ、繋がった。和田さんって誰？ちょっと待って。おい！出ろよ、この野郎。さっきまでコメント書いてたろ。出ろよ。おい、出ろ。出ねえな。これ、逃げ切る気だな。おい、汚ねえぞ、この野郎。裏でこそこそやりやがって。逃げんなよ。男らしくねえぞ、この野郎。おい、出ろ。逃げんな、この野郎。おじけづいたな。逃しませんよ。あ、逃げたわ。逃げたわ。逃げた。耳も遠くなるね。耳聞こえない設定が始まったね。汚ねえ野郎だな、本当に。え、でもさ、今付き合ってる彼女とかにもガン詰めされるでしょ、これ。だから出ないんでしょ。おーい。おい、絶対起きてるよ。だって10分前までコメント打ってたんだから。10分前までコメント打ってたんだから。おい、どこ行った？おい。どうなってんだよ。え、今はいないの、たまちゃん。え、何その、なんでリスナーさんが知ってんの、その和田っちさんっていう人がなんで知ってんの。初見さんいらっしゃい。おい、なんで出ねえんだよ。さっきまでコメント打ってただろうがよ。どういうことじゃ。都合が悪くなると電話出ないって、もう古典的だわ。古いわ、やり方が。便所がどれを追い詰めてる最中だか通話。あ、オッケーオッケー、わかった。オッケー、みさきちゃんありがとね、情報。オッケー。あ、便所ロックオン始まった。便所さん逃さない。ステゴロ2出れなくなるよ。うん、速報だったんだ。耳まで遠くなっちゃった。え、たまちゃんは今どこいんの、まだいるの。ああ、もう全方位ディスでしょ。どれ、全方位ディス食らうよ、これ。対応間違えたら絶対出た方がいいよ。捨て頃に影響するよ、これ。うん、和田っちっていうのが誰かわかんないんだけど、リスナーさん、和田っちにどれさんがたまちゃんかくまってって言ったの。おい、どうなってんだよ。玉を出せ、玉を。玉を出せ、この野郎。いや、絶対潜ってるでしょ。絶対潜ってるでしょ。さっきまでコメントラッシュどころじゃない。もうずっとコメント打ってたんだから。見てみろよ。どれの深夜食堂、どれの深夜食堂、どれの深夜食堂だよ。ずっとコメント打ってたんだから、ほら。どれの深夜食堂、どれの深夜食堂だよ。ほら、便乗じゃないよ、お前。うん、何やっとんじゃん、本当に。今もかくまってんのかな。これ荒れるぞ。変なことしてると荒れるよ。対応間違えない方がいいよ。めくれてきたか。あー、これはやばいね。これはやばい。もしもし。おはようございます。おはようございます。えっす。
どうも、便所太郎ですけども。あ、どうも、ジェロム・レバンナです。あ、和道さんですね。はい。ですね、はい。まあ、話は多分、電書窓で言ったと思うんですが、はい。おとといですね、和道さん、あ、じゃあ、ドレさんがラジオ配信をしてたんですよ。あの、目が見えないとか言って。そうですね、角膜が傷ついてるって。はい。で、昨日というか、今朝は普通に動画配信してたんですね。はい、してましたね。で、結構遠い距離でスマホ配信してたんですよ。はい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 。コメントを読めてたわけですね。はい。あれ、目が見えないんじゃなかったかなと思ったんですが。なんか、超回復、角膜は超回復するとかいうわけのわかんない持論を展開してましたね。ええ、あのですね、時系列でいきますよ。はい。金梅が逮捕された日のおとといの夜逮捕されましたよね。はい、はい、そうですね。その日の昼間に、タマからドレさんに LINE が行ってます。マジですか？確定ですか？元気っていうふうに。で、ドレさんから直接それは聞いてて、はい、ただ、元気としか LINE が行ってないのになぜかドレさんは俺が聞いてもいないのに、はい、行くところがないのかな、頼られてるのかなっていうことを言ってたんですよ。ほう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 。あれれと思ったんですが、はい、で、和田っちっていうリスナーさんがいまして、はい、ドレさんとかタマちゃんとかツバちゃんとつながってる、はい、昨日和田っちとちょっと話をしたんですよ。ほうほう。昨日の昼間、はい、昼間から夕方の間に、はい、ドレさんから和田っちに連絡があって、はい、タマちゃんを預かってくれないかと。なるほど。預けるっていう言葉って自分の手元にあるものを他人に渡すときに使う言葉じゃないですか。そういうことですね。和田さんがかくまってるってことですよね。要は今。いやいや、うん、いやそれでも和田は断ったらしいんですよ。あの家も神戸だし。あ、なるほど。要はたま、わかりました状況。はい。で、今日の朝の放送でラジオじゃなく動画でやってたってことは。はい。ドレさんが誰かにお願いして、はい、今はそちらにかくまってもらってるんじゃないかなと。なるほど。でですね、ドレさん実は10分前まで僕のところでコメントラッシュしてたんですよ。知ってました。あの僕放送して、はい、和田ちと通話で話しながら和道さんの配信のコメント欄を見てました。はい、で急に閲覧上がったんですよ、うん、50人ぐらい。要は多分便所さんが話題に出してバッて来たんですよ。その瞬間エスケープしたんですよ。電話出ないですね今。でその、うん、一部噂でね、はい、今週末から、はい、あのドレさん大阪に行くじゃないですか。行きますね。でその時に、はい、和田さんが預かるって言ったらタマちゃんを大阪に連れてったんじゃないかなと予想するんですよね。なるほど。それで焦ってるわけだ。辻褄というかね、こう時系列というか全部合いますね。全部合うんですよね。全部合いますね。タマちゃんをとりあえず今家に置いておいて、はい、まあ、セックス性奴隷のように使ってですね、はい、なるほど。で週末大阪に連れて行って、はい、和田地に預けようとしてたんではないかと。おお、もうビタビタに合いますね。あのドンピシャリなんですね。どうするんですか。どうします。こんなリスナー許さないですよ誰も。僕は昨日、はい、リスナーさんにアンケートを取ったんですよ。はい、僕はどっちでもいいよと。はい、お前たちはどっちを許さないんだと。女に手を挙げる金梅を許さないのか、はいはいはい、金梅の邪魔をする玉を許さないのかと言ったら、はい、大体 73% ぐらいで玉を許さないっていうことだったんで。まあそうなりますよね。僕は徹底的に玉を、はい、あの追い詰めますよ。なるほど。多分俺僕の予想 2,3 日中に玉は放送するんで。いや僕もそう思います。全みんなの全勢力を使って、まあそうですよね、放送開始してなるべく早く特定して、はい、祝電を入れまくって放送させない状況を作りますよ。っていうか被害届取り下げさせないとあれですよね。金梅さんやばいですよね。あ、まあ労役ぐらいか。いやでもどうだろうね、累犯でやられる。はい、うん、被害届出したのは確定なんですよね玉さんが。被害届を出してるから逮捕になってるんだと思います。逮捕は僕が完全に確定して、確認取ってるんで。ですよね。もう僕も確定だと思います。はい、鮫島さんにも聞いて。うん、僕はあの昨日の朝の放送で、はい、亀有署の留置に電話して、はい、あの山崎誠がそこにいると。はい、あで、明日、つまり今日、はい、あの地検に送検されるっていうのを、あのおまわりさんの方から、はい、口から聞いてるんで。がっつり20日交流コースじゃないですか、それ。最低でもそのぐらいですよね。ですよね。まだ知見の判断ですけど。うん。うん。
いや、どれさんなんで逃げてんすか。これもう逃げてる時点で確定ですよね。黒ですよね。うん。うん。どうします？え？どれ角ってことですか？どれ角ですね、これは。これはもうどれ角ってことで。レインボーですね。了解しました。ちょっとね、もう一人ですね、はい、お話を聞きたい人がいるんで、はい、ちょっとそちらの方にちょっと電話をしたいと思いますんで。よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、はい、失礼します。失礼します。おー、どれ最低だな、おい。どれ。おい、かばいきれねえぞ。何こそこそ、タマとパコパコしてんだよ。どれ。ふざけんじゃねえよ。パレス食堂って呼ばれてんの、今。おい。あの子は下げないよ、警察大好きだから。マジで言ってんの？あんだけお世話になったのに。いや、かばいきれないでしょ。そんな主犯だよ、タマコ。永久戦犯だよ、今。今、配信会の永久戦犯なんだよ、タマコは。どうすんだよ。ちょっと。悪いことは言わない。どれ、見てるか？見てるんだろうな。どれ、俺が助けてやるよ。どれ。電話かけて来いって。今なら間に合うって、どれ。どれ？どれ？配信人生終わっちゃうぞ。今証明しよう。タマコなんてかくまってないと。それは誤解なんだっていうこと証明しよう。俺は信じてるから。どれ？見てるか？どれ？どれ？どれ？俺のどれ？どれ？おい。今ならまだ間に合う。まだ誤解を解くチャンスはまだある。ダメなんだって、ずるずる言ったら。自分から逃げるな。どれ？聞いてるか、どれ？電話しよう。俺と話そう。ふるさとのこと思い出して。ふるさとのお母さんのこととか思い出そう。どれ？いや、俺のどれでしょ。今どれを守ることができるの俺だけだよ。今ならまだ間に合う。今なら間に合う。もう全部ペラロ。今しかないよ、本当に。今しかないよ。夜逃げ食堂って呼ばれてんの？マジかよ。マジかよ。どう？どうする？いや、寝てないよ。だって10分前に俺の下の方のコメント欄見てごらんよ。ドレさん寝てると思うよ。それも苦しいよ。苦しいよ。ずーっと下の方見てごらん。ベンジョさんが名前出す5分前までずーっとドレさんコメント打ってんだから。ドレさんのコメントだらけなんだから。ねえ。ドレさんだらけで、下の方のコメント欄見てごらん。もうドレさんだらけなんだから。うん。もうかくまいきれませんよ。うん、いや、頑張るよ、俺。頑張るよ。俺はどれを守るよ。今全部箱。姉ちゃんはどつ？居抜きですか？つって。今、チルダありがとう、アイテム。初見さんいらっしゃい。和道です。マジかよ。マジかよ。友情より女取るのかよ。友情より女取るのかよ。おい、どれ。俺は、友情があると思ってたけどね。友情があると思ってたよ。くそ、裏切られたぜ。どうすんの？っていうか、便所さんは誰と電話してんの？ゴーさん、おはようございます。便所さん誰と電話してんの？一体どなたと電話してんの？次に電話しないといけない相手って誰だろう？うん。つばにゃんか。いやー、もうどうしようもねえなー。お察しだよね。まさかここで逃げるとは思わなかったわ。
ここで逃げる男だとは思わなかったわ。散々散々俺にスパーリングの時に逃げるなって言教えてたのに。妻にあんた話してんな今。事情聴取始まったんだ。いいね。全方位だよ。包囲網だよ。六本木が熱い今。グランプリ電話してた？誰グランプリって誰？腹減ったな。のんちゃんお腹すいた？のんちゃん、俺の可愛い彼女が返事しない。死んじゃった。のんちゃん可愛いな。のんちゃん寝顔可愛いんだよ。のんちゃんつやつや寝てる。あ、可愛い。めくらじゃねえよ。今日コメント読んでたよ。角膜がどうのこうの言ってなかった。汚え台本だよ本当に。しょうもねえな。小島グランプリと誰が電話してんの？小島グランプリと便所太郎さんが電話してんの？花火ありがとう、フォローありがとう。昨日のタイトルが歌舞伎町の晩配信っていうのあったから見てたら、閲覧3人ぐらいの放送だけど、そこに続く。お、歌舞伎町の晩配信っていうのあったら見てたら3人ぐらいの放送だけどそこに続く。何言ってんの？うん、もうダメだな俺ね。ちょっと流れ変わって申し訳ないけど、一つだけいいっすか？一つだけいいっすか？僕ね、昨日ドレさんと電話してるんですよ実は。僕ね、ドレさんと昨日実は電話してるんですよね。でもね、ちょっとおかしいなっていうところがあった。わかりる？あのね、便所さんの推理は当たってると思う。なんでかっていうと、ドレさん、板場バーと俺が揉めてる時あったでしょ？今朝方、朝の配信思い出してもらいたいんだけど、ドレさんが入りたがってたの。俺の方、コラボ枠に上がりたがってたの。通話で。でも、ドレさん電話してねって。要は、板場バーと俺が話した後、ドレさんと話すからっていう風に LINE 送ってたんですよ、僕。そしたら、2時間連絡取れなかったんですよ。で、ごめん、寝てたわーって言って、俺に LINE かけ直してきて、30分ぐらい喋ったんだけど、パコってたんですね。タマと。タマとパコってたんですね。3倍目ヒカルが映ってないけど、女性と来てた人はタマって人のような気がした。え？マジで言ってんの？いや、絶対そうでしょ。あ、匿名さん、情報ありがとうございます。絶対そうでしょ。でね。いや、和道さーって、小声なの？小声だったの？いや、ごめんね。寝てたわ、和道。いや、みたいな。なんで小声だったんですか？ドレさん。その時言いましたよね、ドレさん。プライベートの会話で。俺と和道は、ベストフレンドだって。なんで僕の LINE 今出てくれないんですか？俺とお前は繋がってる的な熱い話をしてましたよね、30分間。ドレさん。俺とお前は繋がってるみたいな熱い会話、ベストフレンドだったんじゃないですか？なんで僕の電話出ないんですか、ドレさん。裏切りですか？ちょっと、電話食堂。ひどいよ。ひどいよ、本当に。いや、おかしいでしょ。トツさんおはよう。いや、もうこれ完全黒だわ。マスターとリスナーに、え、嘘、ちょっと待って、花火師さんの情報。ちょっと、あのさ、花火師さんさ、ありがとうね。
ちょっとさ、電話で説明できる？ちょっと俺と話せる？ちょっと俺と話せる？ LINE 通話、匿名でいいから。匿名で話せない？ちょっと垂れ込みがあるよ。そこのマスターとリスナーに絶対言わないでねって言ってんのよ。家はまあ遠くはないですけど、ちょっと今は電話で話したい気分かな。俺もスパーリング後だから。さっきまでコメント打ってたくせに、しょうもねえな本当に。かばいきれないよ。そこのマスターに絶対言わないでねって言ってる。3倍目ヒカルが映ってないけど、女性と来てた人はタマっていうような気がした。歌舞伎町の晩配信っていうのあったから見てた。そこで3人ぐらい。おお。いや大変だよこれ。これ大変だよ。どうすんのこれ。くそー。可愛い和道よりも女を取るのかよ。くそー。いや許せねえだろ。いや包囲網でしょ。比叡山延暦寺焼き討ちだよ本当に。女プライドねえのかよ。お兄さんの金梅兄さんのね女にね手を出すってどういうことだよ。金梅兄さん今亀有署で臭い飯食ってんだよ。ねえその主犯格であって、しかも兄さんの女である女に手を出すってどういうことだよ。裏切りにも程があるだろう。裏切りにも程があると思わない？どう思う？いやそうでしょ。金梅さんを臭い飯牢屋にぶち込んだ女でもあり、そして兄さんが愛した女でもある女を抱いてるんだよ。今日送検でしょ多分。もうマジでやばいでしょこれは。ご法度に次ぐご法度だから。リスナーも敵に回すね、金梅兄さんも敵に回す行為だよこれ。ダメだよこれ、絶対ダメだよこんなの。許せねえよこんなの。ああ、金梅に爆走のことで煽り入れられてたから。ああ、もうダメだね、もうダメだ。そのさ、タイムシフト教えてよ花火師さん。その誰なの、誰の放送なの。タイムシフト残ってないの。それで検証できるんじゃないの。うん、俺仕事してねえわ。ルサルクさん、水を差すようで申し訳ないけど俺仕事してねえわ。仕事休んで見守る和道さんまとめてよって。俺働いてないから。毎日がエブリデイだから。違う。毎日がエブリ、え？毎日がホリデイ。うん。やば。数合わせありがとう。マジかよ。なんで俺の LINE 出ないの？うん。どれさんのタイムシフトではないね。ああ。あ、そっか。ルサルクさん仕事休んで見守るの？マジかよ。みんなで休もうじゃん。いやこれさ、大丈夫なの本当に。こんな状況大丈夫なの。あー本当だ、便所さんの。ちょっと待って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 、本当だ本当だ。行くよ行くよ。便所さんすげえ推理。ちょっと待って、行くよ。ドレさんの放送あるじゃん。ちょっと待って。あ、便所さんすげえわ。行くよ、みんな。ドレさんの放送、角度が違う。行くよ。言ってる通りだわ。すげえ、便所さん。ドレさんの普段の角度の放送って、この、わかる？わかる？みんな。ドレさんって、この角度なんだよ。もう絶対定点で固定なの。だけどね、昨日の放送、
左にずれてる。ここに人がいるんだよ、こっち側に。すげえ便所さんの推理。俺ね、ドレさんの放送がリンゴがこの位置にあったことないんだよ。でドレさんの部屋クソ狭いのよ。ほんとだわ、全部この角度なんだよ。でしょ、要はこのラックが2つ見えてるの必ず。これドレさんのこだわりなの。何年も前からこれなんだよ、ほら。でしょ、どのタイムシフト見ても、どのタイムシフトだいぶ前のを見てもこれなんだよ、ほら。わかる？だけど昨日の放送だけだよ。リンゴわかる？左に寄ってる。これは女をかくまってるんだよ。やば、すげえ、すげえな。それで違うの、今日はスマホだって言い始めたの。今日はスマホで配信なんだわって言い始めたので、昨日は目が見えないとか言ってラジオ配信に切り替えたの。うわーすげえわ、うわすげえわ、鋭いね。あの人ってあの結構神経質なところあるじゃん。要はもう毎日同じことをやるのにこだわりある人なんだよ。ああ、いやこれ、これ引くわ。ちょっと顔も小芝居入ってたし、なんか今日の放送おかしいってみんな言ってたの。実は今日のどれの放送おかしいわって言ってたの。なんかね、異様にリスナー煽りの方に行ってたの。なんかずっと全方位ディス、なんか今日のどれさんおかしいおかしいってコメントで流れてたもん。シロさんアイテムありがとう。うわすげえ、便所さんの推理すげえ。いやこれね、マジで囲ってたら今のうちに言った方がいいと思うよ。だってさ、もう取り返しがつかないでしょ。だって金梅兄さんの元カノでもあって、金梅兄さんを追い詰めた人を抱いたんだよ、家にかくまったんだよ。だって今だったらさ、いやごめんっていう、いやパソコン壊れたっていうのが、だから振りってことね、翔吾さん今話してるのは。パソコンが壊れたっていう設定でしょっていうことを言ってんの。うん、え、俺の後ろにタマがいるっていう設定？ちょ待って、タマ、え、いや後ろは見せらんねえわ、ごめんごめん、後ろは見せらんねえわ。いや俺はかくまってないよ、俺はかくまってないよ、ごめん。でも後ろは見せらんねえわ、ごめんね。うん、いやすごい台本、いろんな台本を書いてるんでしょ。いやいやいや、俺はタマちゃんねえかくまってないですよ、やめて本当に。うん、後ろは見せらんないですよ、ダメです。はい、ドレさん通話中になってる、ちょっと待って。あ、もう焦りまくってんだ。俺も電話してみるよ、じゃあ。あ、通話中、あ、通話中です。行くよみんな、行くよ、かけるよ、32、1。ほら、通話中です。起きてます。ドレさん起きてるの確定です。LINE で通話してます。誰と通話してるのかな、ドレさん。ドレさん。いや、あのね、じゃあ分かったよ。見せられないのはね、あの、可愛い彼女が寝てるからだね。可愛い彼女寝てるから、うん、分かった。のんちゃんがいるのに玉を家に入れるわけねえだろお前、分かってるだろ、ワドリスナーなら。のんちゃんがフルボッコだわそんなもんのんちゃんがボコボコにするわそんなもん、うん、のんちゃん寝てるよ、すやすや寝てるよ。さあどういう攻め方をしてくんのかな、うん、なんで俺の電話出ないんだよ、逃げんなよ、どれの化けの顔。いやもうどれさん干されるよこれ、もう荒れまくるだけだよ、もうただ荒れて花火さんが離れるだけだよ。そしてやっぱりあのどれさんの放送の花火さんは俺のところで花火を上げるようになるから、うん、俺めっちゃラッキーじゃん。じゃあ
ドレさんのリスナーは全部俺のところね来るよね。うん。うん。いや終わったよドレさん。ドレが以前から玉に入れ知恵をして金牌を追い詰める方法を提案してた。ちょっと待って、黒幕ドレさんなの？ちょっと待って待って待って。金牌さんをはめたのドレさんなの？マジかよ。ドレ最低だな。マジかよ。最低だな、ドレさん。最低だわ。よく言ってたもんね。なんか、タマと出会ったのは俺が一番最初だとかよく言ってたよね。ヒカルくんよりも前に俺に、あ、ヒカルくんと付き合う前から、タマちゃん、ドレさん、繋がってるじゃん。ゲスの深夜食堂だよね。そうだよ。あの、ヒカルくんとタマちゃんが付き合う前から、ドレさんとタマちゃんは繋がってるんだよ。やばいやばい。ドレさんは東京だね。いや、もう確定でしょ。黒でしょ。そのドレと付き合、そのドレと付き合っていたのは妻にゃ。それはだいぶ後だよ。その前、だいぶ前。要はね、あの、ニコ生の超会議の頃だから。うん。一番最初はドレさんなんだよ、そう。タマちゃんと一番最初に靴、怖いわ。怖いわ、ドレさん。金梅さんを返せ。金梅兄さんを返せ。俺らの金梅兄さんを。俺らの金梅兄さんを返せ。返して。本当に。なあ。俺らのスーパースター、金梅兄さん返して。いや、今、俺もかけたけど、別の人と電話してるよ。誰と電話してんだ？誰だ？いや、電話中だよ。俺もかけたよ。かけようか、ドレさん。行くよ。行くよ。行くよ、電話するよ。行くよ、みんな。行くよ。3、2、1。ほら。通話中。3、2、1。ほら、通話中。俺でも便所さんでもない誰かと電話してるんだよ。ああ。いや、そうさ、そうさ、俺は便所さんと同盟組むわ。便所同盟組みます。たった今この瞬間から便所同盟です。はい。便所同盟。同盟組みます、僕。そう、これは、ドレさん、ドレさんを早いうち、もう、やけどしないうちの方がいい。早いうちに、あの、あ、ルサルクさん、ありがとうね、大花火。これはね、早いうちに手を打とう。それがドレさんのためにもなるから。もう、いろいろめくれてきちゃうから。本当に。いや、もう、そう思うでしょ、みんなも。うん。サメ島さんとミズニアも金梅さんのために動いてるし、弾探してる。あ、もう、やばいね、これ。それをかばってたドレさんってなったら、もう、アウトだよ。もう、アウトだよ。うん。和式便所同盟だよ。うん。僕は便所さんについてきますわ。くそー。ドレめ。いやー頑張るわ、ちょっと。どれ許せねえわ、マジで。どれの深夜食堂。うん。サメ島兄さんに相談する？ちょ、サメ島兄さんね、でもね、この時間絶対寝てるから。やっぱ、ほら、俺後輩だから、サメ島り、もう、格が違うから。やっぱ、あの、サバゲーチームの団長だから。俺からね、あの、あんまりね、早い時間に電話するのは失礼だから。サメ島さんから電話かかってきたら、ちょっと、俺、持ってる情報全部投げるわ。サメ島兄さんに。どうしようもねえな、マジで。え、でもこれ黒じゃない？黒じゃない？小津姉さん、ありがとうございます。おはようございます。アイテムありがとね。どれが誰かに渡して黒幕ってバレたから、その預けた人に電話。あー、なるほど。
いや、鮫島さんから起きたら来ると思うよ。鮫島さんのネットワークは半端じゃないから。俺からあえて、もう俺みたいな雑魚がやっぱりあんまり変に鮫島さんに連絡するとやっぱり良くないから、鮫島さんが和道ちょっとどうなってんのっていうタイミングを待つよ。うん、いやだってあれだよ、この話題が出る5分前までここでコメント無双してたんだよ。いや俺も信じらんねえわ。ちょっとドレさんはそんな人じゃないっていうのも証明したい。ああドレさんは本当は身の潔白を証明しよう。身の潔白を。タマがいることがバレると花火が飛ばなくなるからバレたくない。汚え野郎だな、本当汚え野郎だな。婦人部も激おこだよこんなの。どれの深夜食堂婦人部も許さないでしょ。いやチャットはもう入れてある、既読つかない。うん、やべえな本当に。え、ていうかマジでこれ本当取り返しがつかないことになると思うよ、このやり方は。俺今までいろんな経験してきたけど、このやり方はね、なんかね、ゴシャブ事件と同じ流れな感じがする。なんかこう火種がどんどん大きくなっていって、あの最終的にこの爆発する。これはもうあれですよ、全面戦争になるかもしれない、配信会全員を巻き込んでの。うん、やばいよこれは。サメちゃんに持って帰れる前に和道さんに突。いや本当だよ、今俺だったら今ごめんなさいしたら、いやもう便所さんにごめんなさい、和道、あ、ナユタが起きた、ちょっと待って、ちょっと待ってて、ナユタどこ、あ、そこにいるの、ナユタこっち置いて、ナユタ、お腹すいたの、ナユタ連れてっていい、あーダメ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 、ナエタダメ、ナエタダメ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 、ナエタジャンプ力がついた、ナエタダメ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 、ナエタダメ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 、ナエタナエタすごいなお前、ナエタもう箱から出ちゃうんだよね、ナエタナエタすごいでしょ成長が、ナエタこんなに高いのジャンプで飛び越えられるから、あーダメダメダメ、ナエタナエタナエタすげえすげえすげえ、ナエタダメよ、うん、おはようおはよう、うん、うん、いやもうすごい元気だよ、おはようナエタ、ナエタでーす、ナエタでーす、ナエタのんちゃんと遊んでもらおうか、ちょっともうダメだわ、もうダメだ、のんちゃん以外の言うこと聞かなくなってる、もうダメだ、ナユタおいで、うん、はいはい、ダメだ、ナユ、お母さんとこにしてごめんね、のんちゃん、よいしょ、ダメだ、もう制御不能だわ、成長早い、もう5日、5日ナユタ来てからどれくらい、うん、うん、お母さん、お母さんになってるから、のんちゃんが、いやどうするよどれ、うん、腹減った、さっきご飯あげたよ、遊んで遊んでだよ、もうね箱から飛び出ちゃうんだよね、ナエタフォローありがとうございます、うん、そう、もうのんちゃんがお母さんの顔になってるから、可愛いよね。あ、フォローありがとうございます。いや、マジで可愛いよ、ナユタは。もしね、あの、ナユタの餌やりシーンが見たい人は、僕のツイッターに動画上げてるんでね、ぜひ、あの、ナユタの元気な姿、動画を見たい人は、僕のツイッターを、いいねボタンを押してください。僕のツイッターの上から4番目ぐらいに動画があるんでね。うん、ドレさんのことなら和道さん全力で行かなきゃ、そりゃそうだよ、もう付き合い長いんだから、
かばいきれなくなるよ。 LINE 既読つかねえし、そんな悠長なこと言ってる場合じゃないよ。ドレさん本当にやばいよこれ。ふわっちの全リスナーが激怒してるよ今。ふわっちの全リスナーが激怒ですよ。おこだよおこ。すぐパッて出て、いや家にいないよとか、いや家にいるけどって普通に言えばいいじゃん。何が後ろめたいことあんの。いや家にいるよっつって、うん、ああそうだったんだごめんごめんって言えばいいじゃん。やましいことがあるんだろう、パコってるんだろう。おいどれパコってるんだろう。タマコとしょうもない、どうしようもねえな本当に。いやもう女で身を滅ぼすんだよ。女でダメになるタイプの典型的な。もう今回でもね、あの G エンドだよ。そのタマコはタマコで、タマコはダメだよ。あ、俺今ダイエット中、捨て頃に向けて今あのダイエットしてまして、報告します、12月の末までに10キロ体重を落とします。65キロに仕上げるんで、すごいやあの痩せたんで、もうお腹もこんな感じで腹筋バキバキに割れてる感じですね、はい、仕上がってますよ。捨て頃に向けてハードなトレーニング、食事制限、その賜物でね、本当に女性リスナーさんからだいぶいいお腹になってきたねっていう、頑張ります。うん、バッキバキですから仕上がってるよ。捨て頃はもう本気だから、俺捨て頃は本当に頑張ります。10キロ落とします。65キロ、要はね、まあまあ公文流ぐらいの体に仕上げようと思ってるね。あ、もうバッキバキですよ。もうバッキバキ。ちょっとガクト入ってるよね。ガクト。うん。3倍目と電話してそう。ヒカルくん？え、ヒカルくんにじゃあかけてみる？え、ちょっと待って。え、最悪のシナリオなんだけど。俺ヒカルくん友達だからな。ヒカルくんがもし通話中だったらどうしよう。え、マジで？え、ヒカルくんが通話中だったらどうしよう。かけてみる？え、どうする？ヒカルくんがこれで今リアルタイムで通話中だったらなんかすげえへこむんだけど。あ、だよね。いくよ。5 4 3 2 1。あ、つながるわ。つながったわ。つながったわ。ヒカルくん、白です。ヒカルくんは白です。大丈夫です。どれのなんとか食堂とはつながってません。白だ。白。ヒカルくんは白だったわ。うん。ドレさん、全然 LINE つながらないよ。いや、鮫島さんはそういう手を組むとかタッグを組むとか絶対ない。絶対ない。大丈夫。鮫島さんはそういうの許さないから。セーフだった。ヒカルくん、ヒカルくん疑ってごめん。うん。あ、お前気持ち悪い、ほんと。ブス。俺の法則んなっつったらブス。うん。気持ち悪い。お前はのんちゃんのことブスっつったんだから、お前、写メ送ってこいよ。晒してやるよ。うん。俺の彼女のことブスっつったんだから、おめえ、自分の顔晒せよ。気持ち悪い。新野町とかは今回の件では無関係な。え、新野町に電話してみる。新野町行く？新野町行こうか。いや、新野町はないでしょ。新野町はないでしょ。新野町はないよ。通話中ないよ。あ、つながるわ。新野町ないですね。新野町も白です。うん、新野町も白。うん。
やっちはそんな頭ないよ。いややっちはいいやつだから本当に。年下だけど、やっちはめちゃめちゃいいやつだから。うん、20代であんな大人な考え方できる人俺は知らない。今まで出会った20代の中で一番人間できてるから。いや鮫島さん激横になるでしょこんなの。面会行くんだ。え、金梅さんの面会ってこと？うん。ドレさんが金梅の位置を狙うべく弾を綿密に計画した。うん。いや、やっちょは20代だっつってたもん。だからタメ語でいいよって言うと。ワード俺年下だからタメ語使ってって。もう初対面の時からそう言われてるから、自分の不得客？ああ、挨拶回りに行ってんだ。いやもうやっちょの、やっちょは20代だから本当。もうちょっと勘弁してくれトツさん。疑るのは一番良くないことだ。疑るっていうのは一番良くないことだから。人を疑っちゃいけねえよ。俺より年下だから。俺はだからやっちょにはタメ子だよ。後輩だよ後輩。配信会では先輩だけど、人生の先輩だから俺。そうニュースフェイクニュースだよ、ね、フェイクニュースどれは黒でしょどれは疑うじゃないでしょ、どれは黒だよどれは黒だよ、完全に真っ黒だよ。ねえちょっとね、えどうする気なんだろう、どうする気なんだろうマジで。いやどれは黒でしょヒロリ、どれは黒でしょ。だって俺の電話出ないんだよこのタイミングで、このタイミングで出ないんだよ。おかしいでしょどう考えても、うん、弾は金目的と言われてるが誰の連絡も取れなければ示談やら取り下げやら何でもできない。そうなんだよ、金梅さんがどんどん追い詰められてくんだよ。金梅さんはこうしてる間にも臭い飯食ってるんだよ今。東京のカッピカピのコッペパン食ってんだよ、わかる？東京のコッペパンまずいかんね。関西は美味しかったご飯だからね、東京地検は椅子が硬いんだよ。もう知ってる人は知ってると思うけど、東京の裁判所のあれはもう地獄だよね。東京の
東京の裁判所のさ、あの木の椅子地獄だよね本当に。マジでケツ痛いから10時間ぐらい待つされるし、まずいよねコッペパンね。知ってる人もう東京のあの裁判所は最悪なの。地検、東京地検は最悪なの。取り調べが順番待ちも人が多いからもうずっと待つされるし、金梅さんは今苦しんでるんだよ。金梅兄さんはおはよう、入る、おはよう。サムネ変えた？ステゴロ出れないでしょ。ステゴロ出そうってならないでしょ。ああ、いやもうよくわかんないけど、そう。タマに被害届取り下げてほしくないからタマを止めてる。これが動機だと思う。いや、あのね、ドレさんはね、そんなね、そんなね、男じゃないよ。タマことパコりたいだけだよ。わかる？ドレさんはそんな賢くないから。うん、タマことパコりたいだけなんだよ。うん、うん、ライズさんありがとね。もしよかったらフォローしてください。また来てね。そう、続報があるかもしんないから。これはどれは性欲に負けたんだ。そう、タマコのハニートラップに引っかかったんだ。そう、それだけがどれだよ。性欲の塊だから。うん、でっかいチンコだからね。あれ、喋りのうまいでっかいチンコだから。フォローありがとう、フォローありがとう、みんなフォローありがとう。そう、喋りのうまくて格闘技が多少できる黒いチンコだから。チンコが喋ってるだけだから。許せねえなマジで。俺タマの連絡先なんか知らんよ。自分のことしか考えれない男だと思うし、後で後悔するタイプ。でもね、昨日のね朝に電話してたのおかしいと思ったんだよ。俺ら友達だよなみたいな、俺ら何があっても親友だよなとか、わけのわかんないこと言ってたんだよね。のんちゃん隣で聞いてたけど、何があっても裏切らねえよな俺らはみたいな、なんかちょっと恩着せがましい感じはあったね。正直、正直なんか大丈夫だよねみたいな。どうしようもねえよ、だったら電話出てくれよ。玉が和道さんの後ろにいると聞いてきました。いや、俺の後ろにはのんちゃんがいる、彼女がいる。いや、昨日リアルに電話かかってきたんだ、ドルさんから。ごめん寝てたとか、2時間後 になんか電話、電話する約束してたのに電話かかってこなくて、ごめん寝てたとか言って、俺ら友達だよなみたいな、俺らはずっと信頼関係あるよなみたいな、うん、フォローありがとう。前振りは怪しいでしょ。ヒロリンもだんだんちょっと疑心暗鬼になってる。俺はドレさんのこと守りたいから言ってるんだよ。今ならまだ間に合うって。いやいや、ごめんごめんみたいな、かわいそうだったからちょっとかくまっちゃったよって言ったら、まあ弾を出せと、弾を便所さんのところに引き渡せで終わるわけじゃん。わかる？それだったら別にいいけど、もうだってね、こんな逃げてたらね、どうしようもないでしょ。フォローありがとう。そう、なんかあったらかばってね、アピールでしょ本当に。あとね、若干本気だったのが、鮫島さん本気でキレてるのかな。昨日言ってたわ、鮫島さん本当に俺のこと嫌いなのかなって。鮫島さんを恐れてる？まさか。なんでこのタイミングで鮫島さんの話題なんだろうってちょっと疑問に思ったんだよね。なんか昨日やたら鮫島さんのこと、やたら鮫島さんのこと気にしてたわ。なんか鮫島俺にキレてんのかなみたいな。フラグじゃん、全部全部振りじゃん、全部振りじゃん。なんか異常に鮫島さんのことを恐れてたんだよね。
ていうことは鮫島さんにつつかれたくない何かが部屋にいるんだよ。鮫島さんに今つつかれたら釈迦じゃないわ、あのナユタだわ、ナユタ、うん、マジかよ。マジかよ。今日のドレッシングの、今日のどれの深夜食堂の放送、とんでもないことになるでしょ。今日はどんな言い訳すんのかな。耳が聞こえなくて目が見えないから配信できないってなんのかな。うん。いやだってさ、便所さんがどれの部屋に玉がいるって言い出す前、5分前まで俺のところでコメント書きまくってたんだよ。コメントガンガン書いてたんだよ。それでええってなってドレさんに電話かけたら、そっからずっと出ないんだよ。鮫島さんと喋ってる可能性はない。なんでかっていうと鮫島さんはガチの人だから。鮫島さんはその配信の裏を持ってとかねえから、うん、嫌いっつったらガチで詰めるタイプだ。それは知ってるでしょみんな。鮫島さんが裏で台本書くと思う？人をかばうと思う？あの人はリスナーが正義だから、リスナーのためには動くけど、悪はくじくから、うん、そう、それは絶対ない。鮫島さんとドレさんが絵を描くなんてないないです。そんな玉がいるってなったらもうすぐリア突だよ。電話切ってすぐリア突だよ。わかるでしょ、うん、鮫島さんは台本なんて書かないよね。全部リアルだから。うん、鮫島兄さんは台本大嫌いだから。うん、どれの放送でパソコン壊れたくだりをさらっと終わらせてたのが怪しく思えてきた。いやだからくまくまさん教えてあげようか。くまくまさん、まずね、まず時系列を説明するね。まずいきなりスパーリングで目が見えないっつって目をつぶって1時間放送したんだよ。もうでも花火ありがとうとか言ってんの。目が見えないっていう放送を始めたんですよ。で座頭市座頭市って盛り上がってたの。いくよ。その放送がね、目が見えないっていうのがこの放送ですよ皆さん。目が見えないっつって目をつぶって放送をしたんですよ30分。コメントは読めないのに花火にだけ反応して、あー目が痛くてコメント見えないわっつって、で次の放送どうなったかっていうと、30分後にこれもおかしいよな、昨日1時間しか放送してないんだけど急になんかラジオ放送になったので、ドレさんの歴史の中でラジオ放送なんてありえないじゃん。だけどこの枠が始まるまで30分間ぐらいなんか時間があったの。で今日の放送は何になったかっていうと、今日の放送はなんて言い始めたか、今度パソコンが壊れたっつってスマホで配信するって言ってるけど、こういう画面なんですよ。わかる？これお気づきの人も多いと思うけど、パソコンね、パソコンはフェイクニュースなんですよ。何かわかる？リンゴの位置を見てください。リンゴ左に寄ってるでしょ、カメラの角度が。普段のドレさんの放送の画角はこれなんです。普段の放送はこれなんですよ。わかる？普段の放送はメタルラ、あのこのラックが2つ見えてるので、リンゴも引きなんですよ。要はパソコン壊れた手にしてここら辺に誰かを隠してるんですよ。ここら辺に誰かを隠すためのフェイクでね、フェイクでこのカメラを左に寄せてるわけですよ。わかる？もう全て黒なんだよ。そう、部屋の周辺が見えないようにしてる。もう黒でしょこれは。そうだよ、タマはいるんだよ。タマは今でもどれのっていうか、もう今パコってるかもしれないよね、うん、もう分かりやすいの。全てめくれてんだよ、全てめくれてんだよ。そう、名探偵便所太郎がもうすべてめくったんだよ。部屋ってどれくらいの狭さなの？ワンルームだね。めちゃめちゃ狭い、うん、ないですね。鮫島さんが説得する可能性はないです。そう、
で昨日角膜がコメント見えないっつって、もう角膜やられた、もうダメだって言ってんのに、次の日にはコメント読んでるんだ。どういう目だよ。角膜は再生力が高いとかわけのわかんない持論を展開してるんだよそんなことある？そんなことってあるの？角膜が傷ついたからもうコメント見れねえわっつって、しかもね、あの格闘技やってる人ならわかるんだけど、両目が行くことなんかないんだよな。あのこれ格闘技やってる人ならもうわかるんだけど、両目が壊れることなんかそうそうないから。で目が次の日治ることなんかないから、うん。電話するなら和道さんか便所さんが先な気がする。あ、そうでしょう。うん。いやコメントも書いてたし、だって俺の枠でさっきまでコメント書いてたの。あ、ふんふん言いそうだよね、腰振るときね。わかる。うん。いやー、やばいなこれは。初見です。今日の配信で昨日女の子にエッチについて言われて、記事について話してて、昨日したのとふと思った。臭いなあ、リコさんな。うん、臭いな。あ、もうね、もう無理だわ。もうかばいきれなくなってきたわ。どれのことを。かばいきれねえわ、もう。俺には荷が重いわ。本当に。角膜やられてるのになぜ私を10回以上ブロックしたのか知りたい初見です。角膜やられたら充血したりするはずです。そうですよね。初見さんいらっしゃい。昨日のね、朝ベストフレンドだって言ってたのにね。何があっても俺らは信頼関係揺るがないよなっていう謎のメッセージと、鮫島さんは俺に対して本気で怒ってるのかっていうあの怯えた声、うん、空白の2時間全部辻褄が合うよ本当に。そして通話中30分間の朝のプライベート通話もなぜか小声、おかしいでしょ。もう頼むから、もうこれ以上罪を重ねないでくれドルさん。もう無理だよ、自首してくれドルさん。もう無理だわ。罪を償おう、罪を償おう本当に。いやだって金梅さんのリスナーが許さないでしょ。金梅さんのリスナーがだって、タマコをタマコとパコるってどういうことかっていうと、まずね、金梅兄さんの愛した女だよ、元愛した女だけど、金梅兄さんの女に手を出したんだよ。さらに金梅さんを臭い飯食わせて牢屋にぶち込んでる主犯であるタマコをかくまってるんだよ。もう金梅さんのリスナーが許すわけないんだよこんなの。もう2日間放送がないんだから、金梅兄さんの、うん、捨て頃出れなくなるよ本当に。いやだからタマコを操ってるのはドル三節もあるのはなぜかっていうと、ヒカルくんだと思ってるでしょみんな。タマコと付き合ってたのはヒカルくんだと思ってるけど、俺らは付き合い長いから知ってるの。ヒカルくんと出会う前にドレさんとタマは実は一番最初に出会ってるの。タマの配信デビューはドレさんなんだよ、ヒカルくんじゃないの、うん。だからタマと繋がってるんだよもともと。フォローありがとう。ああ。やばいよ。いや恨むよね。金梅さんは今も臭い飯を食ってんの、コッペパンを食べてるの。東京地検の硬い椅子に座ってるんだ。フォローありがとうございます。やばいな。どれ格です、どれ格です。今日の言い訳はなんていうか予想しよう、みんなで。今日あの人は放送はやるから、ただ今日の放送はもう炎上ですよ。なんて言い訳するのかな、なんて言い訳するんだろう、うん。今日は絶対ラジオ配信だろうね、うん、フォローありがとう、うん。いやもうドレさん出てきて、今なら間に合うから。あ
玉を引き取るのはいいが被害届け取りさす、いやそうでしょう、いやそうでしょう、まめこちゃん、いやみんなそう思ってるよ。みんななんで玉を探してるかっていうと、金梅兄さんを助けるためにみんな動いてるんだよ。金梅兄さんを、俺らの金梅兄さんを、俺らの金梅兄さんを返してっていう。別に玉詰めるとかが本ちゃんじゃないんだよ。玉を詰めるとかどうでもいいんだよ。金梅さんを救おうってしてるんだよ今でしょ。そうじゃないの、俺らは金梅兄さんを、俺らの金梅兄さんを取り戻すための戦いなんだよ。いや兄さんでしょ、金梅兄さんを返せ、うん、金梅兄さん返して、神会のない日々が続くんだよ、うん。いや電話してる、さっきから出ないの、しんさんずっと電話してんの。そうだよ、金梅さんのためにだよ。もう正直タマコなんかもうどうでもいいから、うん、正直タマコなんかどうでもいいんだよ。返せだよ返して、光る、あの声が聞きたい、うん、屋台横丁が見たい、うん、そして光くんも元気ないから、金梅さんがいないと。光くんも今悲しんでると思う。梅さんいいっすね、梅さんうまいっすね、あの絡みが見たい俺は。違うの、うん、いやうなちゃんマンも憂いてるよ。うなちゃんマンも全員今金梅ロスだから、映えロス現象だよ、うん、うん、いやよなんだかんだ言ってもよ、ああ金梅がいねえのはよ寂しいな、あ、ゲビってなってるでしょ。いやなってるでしょ全体的に。どれがニコニコ超会議で話しかけてなきゃこんなことにならなかった、うん、ねえ違うよっていう、そんな誤解だよって一言言えばいいんだよ、うん、そうだよ、タマコがどれに話しかけてきたんだよ。そう、はい、バカツ、そうだよ、タマコがどれにリアトツしたところから全ての歯車が狂ったんだよ、全ての歯車が、うん、光くんの人生も狂い、光くんも師弟関係が崩れたのも、もともとはどれとタマコが超会議でリアトツしたのが原因なの。そう。そして金梅さんが今臭い飯食ってるのもタマコが原因なんだよ。貧乏神、貧乏神みてえな女だな、本当に。本当。たたりが怒りすぎてるだろ。ヒカルくんと、あんなに仲良かったヒカルくんと金梅さんの仲を引き裂き、金梅さんを牢屋にぶち込み、どうなってんだよ本当に、うん、どうしようもねえな本当。そうだよ、配信会に入ってはいけない子だったんだよ。下げマンすぎるだろ下げマンだろ本当に、うん、どれやめとけ本当。どれさんね、本当ね、今大事な時期なんだから、長い配信人生で。あなたもどう、あなたも呪いが降りかかるよ。いや、ジョーカーでしょ。その、なんだかわからない魅力に、ヒカルくんも取りつかれ、金梅さんも取りつかれ、次どれだよ。うん。やばいよ。閲覧は増えるけど、信用はなくすんだよ。正直、玉と絡んだら閲覧増えるところ、今ある。うん。いや、違うよ。閲覧は増えるの、ただ花火は減るんだよ。パフェありがとう、はずきちゃん、アイテムありがとう。
薬病神のように慈し家を探してる。何、家がないの？ネットがなきゃ何も残らない金梅さんから現在ネットを奪ったんだよ。そうだよ、今多分のざうち回ってると思うよ本当に。いやドルさん終わったよマジで。今ならまだ間に合う。ただもうね夜中の放送で終わると思うよ。今のうちに誰か力のある配信者、便所太郎さんとか新やっちょとか、俺は鮫島さんに言うのがいいと思う。もう鮫島さんにごめんなさいって言って、助けてくださいって言ったら鮫島さんは動いてくれるよ。弾をとりあえず引き渡すと。だからね、俺はドレさん聞いてるでしょ、ドレ聞いてるだろう、鮫島さんに電話しなさい。もう鮫島さん、鮫島警察に自首をしてください。弾を引き渡すのが条件だよ、弾を引き渡すのが。うん、そうだよ、とりあえず弾を引き渡そう俺らに。そう、あとは鮫島さんなり便所太郎さんなり、力のある配信者が動くから。そう、ドレさんじゃ扱いきれない、タマコは。そうだよ、いや生き残れるどころかヒーローだよ。タマコを警察に被害届取り下げさせに行ったらドレさんはヒーローだよ。そうでしょ、俺らの金梅さんが帰ってくるんだから。いやマジでタマに振り回されたらね、ドレさん花火上がんなくなるよ。炎上して荒らされるだけだよ。もう金梅さんのリスナーは敵になり、自分のリスナーは敵になり、鮫島さんも激おこ、便所太郎さんも激おこで捨て頃出られなくなる。もう最悪のシナリオじゃん捨て頃出られない、鮫島さんに嫌われる、自分のリスナー離れる、小映えが安置化する。何これ、どうするの、うん、いやもうタマはね、その配信者の男をたぶらかす何かを持ってるんだよ。そうだよ、いや金梅さんはとてつもなく愛されてるよ。そう、俺らが守るんだよ金梅さんのこと、金梅兄さんのこと、うん、金梅兄さんのことを俺らが守るんだよ。捨て頃出られなかったらもう終わるよドルさん、マジで、うん、ただの色の黒い人になっちゃうよ、ただの色の黒い人に、うん、いや正直俺ドルさんのところにはリアドッズできねえわ。なんでか言おうか、ドア開けた瞬間にタマコが出てきたらどうする、俺みたいな仮想配信者が。ドレさーんつってガチャって開けた瞬間にってなったら、正直俺じゃ無理だわ。それ鮫島兄さんとか便所太郎さんとか光くんとかだったらどうにかできるかもしれないけど、もう俺じゃ無理だわ。俺多分その瞬間もう舌噛み切ると思うわ、もうその爆弾抱えた状態無理だわ、うん、もう無理だよ。いや、のんちゃんが許さないよ、あと。じゃあ、俺寝るわ。みんなありがとう。ドルさん自首。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前。バットボタン押してんねん、もう。